はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュベルです。さあ本日なんですが、現場デッキ作ってきました。現場デッキ、まあ三現場ですね。三現場デッキ、まあ三現場何かっていうと、まあもう今更ですけども、ウリア、ハモン、ラビエルっていうね、このユベルが扱った最強の悪魔族レベル10モンスターですね。このモンスターたちを主軸にしたデッキ、まあ、三現場デッキと言われてるデッキですけども、ですね、楽しいですね、このデッキ結構。めちゃくちゃ強いですね、ギミック。現場デッキ触ったことなくて、マスターデルで初めてちょっと使ってみたんですけども、召喚条件無視しすぎ。現場、すごいサポートカードがいくつかあって、例えば神だったら、なんかその3体リリースしなければいけないっていうのは変わんないんですけど、基本的に出す場合、オベリスクとか、まあ、ラーとか、三ゲンマはなんか召喚条件めっちゃ無視するんですよ。例えば、まあ、暗黒の将来神ってやつがいて、こいつ召喚に成功するとね、ウリア、ハモン、ラビエルか、そのカード名が記された、自身以外のカードを手札に加えるっていうことを持ってるんだけど、例えばですね、まずですね、暗黒の召喚神、こいつは、このカードをリリースすると、ウリア、ハモン、ラビエルの一体を手札デッキから召喚条件を無視して特殊召喚できますと。無視して出すのずるじゃない。ずるくない？めっちゃずるいんですよこれ。ちなみにレベル5なんですけど、この将来神っていうのが、モンスターに存在する限り自分は通常召喚に加えて、メインフェーズに攻撃力と守備力がゼロの悪魔族を召喚できるよっていう、まあ、召喚権増えるよっていう効果を持ってますんで、これで、まあ、将来神とか、召喚神とか、まあコントロール召喚神とか、このカオスコアとか、これ全部召喚権増やして、まあ、要は持ってきてそれ出せるってことなんですよね。まあ、要は将来神にアクセスさえできれば、将来神で、暗黒の召喚神をこいつをリリースして出すこともできるし、横にこいつを出すこともできるし、こいつを出すこともできるっていう感じなんですよ。非常に強いですこのモンスターは。で召喚神は、自分をリリースして、ウリア、ハモン、ラビエルをどれか手札デッキから出すっていう効果と、墓地のこのカードを除外するとデッキからウリア、ハモン、ラビエルどれかを手札に加えるっていう効果を持っています。で、コンテの召喚神はこいつをリリースすると、手札からウリア、ハモン、ラビエルのどれかを召喚条件を無視して特殊召喚できると。無視しすぎで、墓地のこのカードを除外するとデッキから失楽園っていうね、このカードを手札に加えるっていう効果を持っています。でこのモンスター3種類を揃えるのが目標ですね、基本的には。この将来神を召喚で、効果で、まあ、どっちか足りない方を持ってきて、で、召喚神を召喚して、たり召喚し、アンコの召喚神を召喚したりして、まあ、ブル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 回していくっていう感じなんだけども、このモンスターたちをサーチできるカードがこれ、七星の開門ね。はい、まあ、これ有名カードなんですけども、かなり、このカード名の効果は大事ですけども、このカードの発動時の効果処理として、ウリア、ハモン、ラビエルのどれか一体か、そのカード名が記されたモンスター一体をデッキから手札に加えるっていう、まあ、要は演武天気みたいな感じですわ、うん。で一旦に一度手札を一枚捨てると墓主の攻守がゼロの悪魔族を特殊ができるっていう、展開力を増やすこともできるカードだからね。開門を巻き込んで展開するときに、この召喚神と本当の召喚神と将来神があると、ハモンとウリア2体出ます一ターンで。一応展開を紹介すると、暗黒の将来神、まあ、どっちか持ってるとしましょう。あ、召喚神どっちかをね。で、まず暗黒の将来神を召喚して、まあ、七星の開門を、手札に加えますよと。で、七星の開門を発動してどっちか足りない方を持ってくる。で開門発動する。で、まあ、コントの召喚神を召喚する。はい。で、まあ、2体並べますね。フィールドに2体並べますよね。で、暗黒の将来神の効果で、効果じゃない、暗黒の将来神1体で、まあ、リンク召喚、アルミラージかなんか出しましょう。で、墓地に、将来神がいるんで、七星の開門の効果で、手札を1枚捨てると、墓地の悪魔族を特殊できるって効果あるんで、これで召喚神を、暗黒の召喚神を捨てて召喚神を出しましょう。召喚神を捨てて召喚神を出す。でそうすると、召喚神の効果を使ってリリースすると、ハモンかラビエルかウリアどれかが出せます。デッキからね。はい。まあ、チートカードね、これ。
で、場には今、混沌の召喚神がいるんで、墓地の暗黒の召喚神を、除外して、ウリアかハモンかラベルどれか持ってきて、で、混沌の召喚神の効果で、こいつをリリースして、今持ってきた、ラビエルかハモンかウリアを出す。で、墓地の混沌の召喚神を除外して、デッキから失落へ持ってきて発動までが最強ムーブです。これが最強ムーブ。これを最強ムーブを、知るためには、必勝の開門と、まあ、混沌の召喚神、暗黒の召喚神、まあ、将来神っていう、まあ、これ中のどれか3枚が、揃ってれば最強みたいな感じですね。はい、基本的には。でですね、この失楽園っていうカードがまあ強くてね、やばいこと起きてるんですよ。これこのカードフィード上に存在する限り、自分のモンスターゾーンのウリア、ハモン、ラビエル、アーミタイルは相手の効果の対象にならねえと。で、しかも効果で破壊されねえと。まあ、要はライトニングストームやらサンダーボルトやら効かねえっていうね。はい。対象にもなりませんので、まあ、トロイメアユニコーンとかも効きませんし、まあ、こっちにね、カードをね、除去カードをね、吸い寄せることができるんで、めっちゃ強いっていうのと、さらにおまけについてるこの2ドロー。最強、自分のモンスターゾーンにウリア、ハモン、ラビエル、コントン、ゲーム、アーミタイルどれかが存在していれば自分はデッキから2枚ドローする。うん、強すぎだねおまけみたいについてるここ強すぎだね、まあ、このカードを、発動しておいてハモンかラビエル両方とも出しているっていうのが一番強くて、でさらにですよ、このトラップカード覚醒の三元魔、自分のフィールドのウリア、ハモン、ラビエルの種類の数によって以下の効果を得るっていう効果なんだけども、これが強いんだね。1種類以上、まあ、ハモンかラビエルかウリア、どれか1種類以上いれば、相手がモンスターの召喚特殊化に成功するために、自分はそのモンスターの攻撃力分だけライフを回復する。はい。それから2種類以上、相手フィールドのモンスターが発動した効果、無効化される。強すぎじゃない？要は、でも今さっき言ったように、ハモンとラビエルは結構並ぶんですよ、頑張ればね。この辺の3枚があればね。だから、この2種類以上の効果、意外と発動できて、これね、これやったらもう相手マジ困るから、相手のモンスター発動したらここ無効化されんだよ、無理じゃ動くの。はい、最強です。で、3種類、相手の墓地を送られるモンスターは墓地へ行かず除外されると、まあ、これはダークロンみたいなね効果になるんで、これ最強です。はい、これも、まあ、3種類はあんま並ばないですけど、まあ、2種類までは結構並ぶんで、まあ、2種類まではまあ適用できるかなっていう感じですね。で、一旦にちょっとどちらこちらみたいな、これあんま関係ないですね。これあんまり関係ない。これはでですね、このハモンとウリアとラビエルで融合できるモンスターっていうのがまあ、いまして、この世にはね、まあ、皆さんもよくご存知、混沌幻魔アーミタイルです。ウリアプラスハモンプラスラビエルっていう非常に重いね融合召喚条件で融合できるんですけれども、ちなみに効果はマジで脳筋なだけで、このカードは戦闘で破壊されない、このカードの攻撃力が自分のターンの、間1万ポイントアップするっていうことで打点が1万になりますっていうだけなんですけどもだけなんですけども、このモンスターを出していくのにやっぱりね、現代遊戯王のパワーっていうのはね優秀ですね。はい、ベルテアナコンダっていうね、このモンスターを出せばね、大体出ます。大体出る。この次元融合札っていう専用の融合があって、ゲンマには自分の手札フィールド墓地からゲンマ融合モンスターカードによって決められた融合素材モンスターを除外すると融合召喚をむしって、特殊召喚できるよっていう効果あるんですよ。これでまあコントゲームアーミサイルを出していくのに基本的にはなります。でですね、要はなら集めないといけないんです、基本的には。そのゲンマを、三ゲンマをハモンとラビエルとウリアは、まあ、必ず手札フィールド墓地どっかにいないといけないんで、そこで非常にね相性がいいモンスターがこのカオスコア、このモンスターなんですよ。これこのカードが効果の対象になった時、または相手のモンスターの攻撃対象になった時にウリア、ハモン、ラビエルを、手札デッキから墓地を送ると、墓地を送った数だけこのカードに現場カウンターを置いてこのターン自分が受ける選択の時点になるよっていう効果なんだけれども、このカオスコアを対象に取れるモンスターがいて、それがアルミラージなんですよ。これ例えばさ、まあ暗黒の将来神でまあこの姿勢の買い物持ってきて、で買い物でまあカオスコアサーチして出したとするじゃないですか。そしたらもうね、カオスコアと暗黒の将来神並んでて、でこいつ一体でアルミラージ出せばもうこれ対象取れるんですよ。アルミラージって自分をリリースするとフィールド上のモンスター一体対象にとって効果打開されないよっていう効果をいつでも使えることができるんで、アルミラージでカオスコア対象にとってもういきなり墓地に全部の融合素材モンスターを叩き落とすことができるんですよね。これでまあ姿勢の開門かなんかでまた将来神をね、特殊召喚して、で将来神と、カオスコアでリンク召喚して、ベルテアナコンダ出して、でベルテアナコンダで次元融合札を墓地送るともういきなりアーミタイルが出せます。はい。なんで、これ実質、
暗黒の将来神1枚で混沌幻魔アーミタイル出るんですよ。これ強すぎますね。あ、もちろん、アーミタイルと同じ召喚条件で出せるこっちのアーミタイル虚無幻影羅生門っていうね、こっちも出せますよ。必殺技カードね、こっちも出せます。はい、で、まあ、これを安定感を出せばいいんですよ。このギミックを、このギミックを安定的にやればいいんで、まあ、増殖する G ね、まあ、基本的には高校デッキとしのイメージで僕組んでるんで、増殖する G をガン積みしてるのと、あと、相手のフィールド上の制圧モンスターを、まあ、無効化できる禁じられた人しずくとか、まあ、一応相手の、まあ、ウララとかをケアできるように指名者みたいなカードも入ってますけど、まあ、この辺はまあなんかお好みでなんか自分でなんか調整してくれ。はい、で、これピリレースの地図は暗黒の将来神とかを持ってこれるんで、まあ、これ全部持ってこれるんだけど、攻撃力が、ゼロのモンスターを1体手段に加えて自分のライフを半分にするよっていう効果を持ってるんで、これはね圧倒的最強初動サポートカードなので、これは3積みでいいかなっていう感じですね。はい、まあ、ギミック的には以上。一応ね、あのハモンがいると魔法カードトラップカードを無効にできる失落の霹靂とか、まあ、こういうカードもあるんだけど、まあ、これはちょっと対戦しながらね、使っていければいいかなと思うんで、はい、エクストラデッキはまああんま使わないかな。アルミラージはあった方がいいね。アルミラージとベルテアナコンダ以外はあんま使わないから、まあ、トロイミア系とか適当に入れとけばいいんじゃない。うん、まあ、ペンテスタックあたりは貫通するんで楽しいですけども、はい、まあ、エクストラデッキは意外と適当なんで、まあ、ちょっとここの辺はお好みでっていう感じで、はい、やっていきましょう。デュエルスタンバイ。さあ反動はなかなか強いぞ。これは手札誘発もケアできている。まずは失落の霹靂を発動。暗黒の将来神を召喚。暗黒の将来神の召喚成功時の効果を発動。デッキよりラビエル、ハモン、ウリアの名前が記されているカード、またはウリエル、ラビエル、ハモンを手札に加えることができる。これにより暗黒のなんだっけこいつ、召喚神だっけ、わかんねえ忘れた名前で、七星の開門の効果を発動。七星の開門の効果により手札に加えるのは、これはね、ですね、まあ、手札から出せるので、まあでもこれ召喚神でいいのか。召喚神持ってきて、で、捨て蘇生して、動かせばいいから、とりあえずまず本当の召喚神だろ、これ召喚神、本当の召喚神発動、召喚して召喚ほい、そして1体でリンク召喚。これは暗黒の将来神一体でリンク召喚、サラマングレイトアルミラージ。ちょっとこれが全然関係ないですけど許してください。で七星の開門の効果を発動。七星の開門の効果により手札を1枚墓地に送り、墓地に存在する謎のモンスター1体を特殊召喚、もちろん暗黒の召喚神を特殊召喚、そして暗黒の召喚神の効果を発動。このカードをリリースすることによりデッキよりハーモン、ウリア、ラビエルどれかを特殊召喚できる。これによって高麗王ハモンも特殊召喚、そして墓地で存在する暗黒の召喚神の効果を発動。このカードをゲームから除外し、デッキよりウリア、ラビエル、ハモンのいずれか一体を手札に加えることができる。これにより俺は幻魔王ラビエルを手札に加えていく。そして混沌の召喚神の効果、このカードをリリースし手札より現れよ幻魔王ラビエル、そして墓地で存在する混沌の召喚神をゲームから除外し失楽園を手札に加えさせてもらうぜ。そして失楽園を発動。このカードはラビエルまたはハモンがいる場合カードを2枚ドローする効果を持っている。うわートラップ来い、トラップ、お強っ強っ。およそ最強盤面じゃん、これガチ最強盤面で、さこれやばいっす。これ今何が起こってるか説明しますと、ドローフェイスで開けるんですけどトラップカードを、相手は召喚特殊召喚したモンスターのライフ分、攻撃力分だけ、俺のライフがめっちゃ回復して、で、相手が、発動した全ての効果は無効になります。モンスターの今ラビエルとハモンがいて、これ2種類いるとこのトラップカードマジやばいんですよ。
あのアイディメント上のモンスターが発動した効果全部無効化されてやばいこと書いてありますしね、はい、で伏せには、墓穴と、雫です。はい、これ返せるデッキなかなかありません。そして失楽園の効果で、ラビエルとハモンは対象に取ることはできません。そして効果で破壊されません。さらに、魔法トラップカードの効果が発動した場合、ハモンを守備表示にすることによって失楽の霹靂の効果で相手の魔法トラップカードの効果を無効にします。はい、この盤面を返せるデッキなかなかないと思います。これなんでこれができてるかっていうと、暗黒の召喚神やら混沌の召喚神やらでもうひたすらに効果をその召喚条件無視してバコバコ出してるからなんですよ。召喚条件無視しすぎ問題。はい、これ相手完全に困ってますね。これはね完全に困ってると思うよ。あ、3対4きた。トークンが出るっていう謎の効果ね。はい、まあ、4000っていう打点は高いね。非常に4000っていう打点は非常に高い。まあ、これは多分アルミラージュをぶん殴ることくらいしかできないわ。東京ぶん殴るかアルミラージュぶん殴るかみたいな感じだけど、あ、そこ殴ってくるんだ、マジ。あ、戦闘効果高いじゃないか。確かに、まあそんな効果は。ダメージステップ、禁じられたひとしずくの効果により東京はリリースできないが、まあどうでもいいな。もうあとなんかピリレースの地図いらなくね、これ。アルミラージュいらねえか。アルミラージュどっか行け、まあ、お前消え失せろ。お前どっか行かして君の打点を半分。かわいそうに。これはさすがに誰も返せんわ。反応悪くないな。悪いか、悪いな。あのハモンは出せるか。一応ハモンは出せる。いやこれ弱いな。反応ゲボ弱いな。大丈夫これ。インフェルニティだ。やばい、なんかアルティメットソルティア始まってこれ制圧されるんじゃないこれ。大丈夫、インフェルニティワイルドキャットからのデーモンね。なるほどね、これ7神経もできる。これやばいな。いやインフィニティのなんか伏せカード大体なんかめっちゃ強いんだよね。なんか手札が0枚の場合なんか大体なんか何でも無効にするみたいなカードとかさ、なんかひたすらになんか破壊してくるみたいな、やばいトラップカードめっちゃ多いんだよ。嫌いだわ。ちょ、制圧するのやめよう。対話しよう。じゃあ俺もそこそこ制圧するけどね。ハリファイバー、ハリファイバー、オッケー、クリスのハリファイブ、インフェルニティ、セイジ、誰やねん。セイジ、千原しか知らんわ。誰だこいつ。何する人？で、こっから俺なんかあれですか、なんか20分くらいぶん回されて、何もできずにサレンダーしていくスタイルですかこれ。じゃあありえますねこれ。インフェルニティデーモン、なるほど。デーモン特殊の成功時、インフェルニティカードを1枚手札に加えていく。インフェルニティパラノイア、何それ。知らな。何そのカード。ジムヒルドのモンスターをリリースしてレベルが異なると出す。へえ、そんな効果あるんだ。へえ、知らなかった。なるほどね。え、なんかもうちょいなんか妨害札とかサーチしてくるんじゃないんだねこれ。なるほど、なんか盤面弱そうだ。今んところまだ弱いけどなんかやばいこと起きんのこれ。こっから、え、墓地から帰ってきた。なんかコンジューラー、誰やん、誰やねんお前。墓地に住んだ指定とか出る前の場合に特殊感する。へえ、モンスター増えるね。えらいモンスター増えるね。え、ああ、へえ、電脳解雇にゃんにゃん出てくるんだ。シェンシェンだっけ、シェンシェンだ、シェンシェン、シェンシェン。あ、これあれですよね、マクロコスモス内蔵モンスターみたいなやつでしょ。はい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 、まあ、回答引いてるからそれはどうでもいいや。そんなモンスター正直どうでもいい。そんなモンスターはどうとでもなる。これはどうとでもなるけど、なんか引いてください。羽暴起。じゃあハモン出すしかやることねえんだけどマジで。羽暴起打つしかやることなさすぎ問題発生中。こうしてですね、でまず一発羽打って後ろ破壊する。でインフェルティバリア OK で、これは無効にして行くしかないですね。こうしますね。で、ひとしずく効果で、まあ、召喚神切って、召喚神切るしかないか、召喚神切って、これ、両方とも切っちゃうしかないか、なんかハリファイバーから出てきてやばいモンスターいるかな。まあ、でも、シンクロ召喚とかされたらやばいもの、10とか、11とかされたらやばいもんね。ちょっ
ょっと両方とも無効にしとこう。ハリーファイバーとシェンシェンを無効にしていく。そして、混沌の召喚神を召喚。混沌の召喚神の効果を発動するしかねえ。じゃあ、でもこれ一応ラビエル持ってこれんのか。ラビエル持ってきて、で、いやこれ天界住人権引けばいいんでしょ。要するに天界住人権か姿勢の開門かどっちかでいいんだ。つまり結構いけそう。もう一枚サーチしとくか。もう一枚サーチしといて圧縮しておこう。ゲンマ全員集合。ゲンマ全員集合。え、これマジでさ、あの何アナコンダ出せば融合できるよ。これアナコンダ出せば融合できる。じゃあアナコンダ出せねえな。混沌の召喚神の効果発動、このカードをリリースし、俺はゲンマ王ラビエルを召喚。そして墓地で存在する混沌の召喚神の効果を発動、このカードをゲームが始まし、デッキより失楽園を手札に加えていく。そして失楽園を発動、このカードの効果によりカードを2枚ドローさせてもらう。来い天界住人権来たー。神ゲーすぎる。え、神ゲーすぎる。一応発動か、発動しようか。あんま見ないけど、バトルフェーズだ。いけ、ゲンマオラビエルで貴様のモンスターに攻撃。ダメージステップ、ゲンマオラビエル天界住人権の効果。このカードはラビエルの打点を8000にし、このターンこのモンスター全てのモンスターに攻撃ができる。天界住人権、貴様のモンスターを蹂躙してやったよ。やっぱ俺実況者向いてるわ。あそこで天界住人権引くのは神。次元融合札来た。次元融合札みたいなさ、カードをなんか全テーマに作ればいいのに、ね、それやりすぎかな。うわ、キモッ。しょ、もうなんか挨拶みたいに極捨てしてくんだ。まずハーピの晴れぼき来い。うわー、来ない。ハーピの晴れぼきは来ない。ピリレースの地図を発動していく。さあ、ピリレースの地図の効果によりメインフェーズ1の開始にしか発動できないが、なんと暗黒の召喚神を手札に加えることができる。そして4000ライフポイントがなくなっていくが、暗黒の召喚神を召喚。暗黒の召喚神の効果発動。通る？あ、通りますね。割と通るな。割と通りますね。じゃあ、こうしまして、ちょっと一回、融合しに行っていいですか、自分。一旦自分融合しに行っていいですか。一旦ね。はい。で、カオスコアを召喚。そして、一体のモンスターでリンク召喚。サラマングレイト、アルミラージ。そしてサラマングレイト、アルミラージの効果を発動、このカードをリリースし、モンスターを一体対象に取り、対象に取ったモンスターを効果では破壊されなくさせる。そしてカオスコアが対象に取られた場合の効果を発動、このカードが対象に取られた場合、デッキよりウリア、ハモン、ラビエルの全ての三ゲンマを墓地に送ることができる。これによりウリア、そしてハモン、そしてラビエルを墓地に送らせてもらうぜ。そしてこれは捨て蘇生していいですか。これ捨て蘇生やですか。姿勢の開門の効果を発動。あ、開門効果で蘇生して、これ一応一枚割れんな。トロイメアなんか、フェニックスかなんかで。なんかあまりにもさ、あまりにも今更すぎんだけど、これ一応やるしかないか。あん、これどっち見た。こうするしかない。はいはい。で、トロイメアフェニックスで割っていくしかないね。これ一回ちょっとさ、君のバック何なのか教えてもらっていい？なんか全然引かんないの怖いんだよね。捨てんのはこれはトラップカードかな。ハモンでもいいけどな。まあ、一応トラップカードか。トロイメフェニックス効果、トラップ捨てて相手の捨てカードを1枚破壊していくぜ。いやー、これ結構運命だな。これ割と運命の1枚。真ん中でどう？真ん中
それ何、それは何、怖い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 、妖精の風なんだそれ。表示の表示の魔法トラップカードをすべて破壊して、お互いに破壊したカードの数かける300ポイントダメージ。なんだ俺、バーケーデッキかこれ、やべえぞそれは。暗黒の召喚神の効果も発動しよっか。暗黒の召喚神の効果によって俺はラビエルちゃんを手札に加えていくぜ。これで3ゲームマンすべて手札に揃った。そして手札にマジックカード、次元融合殺を発動。次元融合殺の効果により墓地に存在するウリア、ハモン、ラビエルをゲームから除外し現れろ。これが3体のゲンマをすべし、おう混沌ゲンマアビタイル召喚ムービーないんかーい。こういうモンスターに召喚ムービーないのマジでコナミどんかしてるだろ。いけや混沌ゲンマアビタイルでダイレクトアタック、うわあれ？あれ？戦闘ダメージ俺が受けるんじゃないのそれ？あれ？なぜだ？なぜだ？待て、次元融合殺の効果か？戦闘で発生した自分のダメージはゼロにはなり？ディメンションウォールもケアできているということか。おっと、なんか奇跡起きてるぞおい。奇跡的な展開見してる。マジか。そんなことか。トレイミアフェニックス出しても意味ないな。じゃあアーミタイルは戦闘ダメージゼロなのか、強えなおい。なるほどね、やべえかなりやばかった。仕込み爆弾やばいやばいやばい、死ぬ死ぬ死ぬ、でも死ぬ、いや死ぬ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 、やばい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 、クソバクソバーンデッキかよ。いやでも2100そんな簡単に削れんだろ、そんな簡単に削れねえはずだ。2100は攻撃力ゼロをさらしてしまっているが大丈夫だ、相手は殴ってこねえ多分。相手は殴ってくるデッキじゃねえ、セットするしかないだろうな。お前はセットするしか脳がねえ、置いていくだけ、上から引いたカードを置いていくだけ、ブルーレットを置くだけデッキだ、 いわゆるな。あー買い物来た、オッケー。いやーこれカード増やしていいもんなのかな、ちょっとわかんねえ。そのまま殴るもあるけどな、結構ちょっとハモンだけ出したいんですよね。ハモンだけ出して失楽の悲劇で魔法トラップカードの方が無効にできるようにしたいんですよね。これは召喚神か、じゃあ暗黒の召喚神で将来神持ってき、あ混沌の召喚神持ってきて、で混沌で波紋出して魔法カード無効にするみたいな動きしていった方がいいんじゃない。ちょっとこれマジで勝てそう、勝てそうマジで。ちょディメンションボールケアできてるっていうところをみんなに見したい。混沌の召喚神を手段に変えていく。よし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 、いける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 いけ、俺は失楽の霹靂を発動、そして混沌の召喚神を召喚。混沌の召喚神の効果によりこのカードがリリースされた場合、手札よりハモンまたはラビエルを特殊召喚できるぜ。トラップトリック、やばい。ちょっと待って、これ俺これ仕込みマシンガンで死ぬんじゃね。1234566318、あ知らねえわ、ギリギリギリ耐えてるわ。えこれちょワンある、ワンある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 、これはこれは結構ワンある、結構ワンある。ちょっとマジで耐えろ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 、妖精の数か、妖精の数はいいわ、妖精の数はいい。ちょっと魔法トラップカードが破壊されたら最悪しょうがない。混沌の召喚神の効果を発動するぜ。混沌の召喚神の効果によりこのカード自身をリリースし、手札よりゲンマ王ラビエルまたは高麗王ハモンを特殊召喚できる。なるほどな、そこのタイミングで打ってくる、なかなかうまいじゃないか。ただしお前はこのターントラップカードをもう発動することはできない、現れろ。いやこれどっちでもいいけど、まあどっちでもいいか、いけ高麗王ハモン。そして墓地に存在する混沌の召喚神の効果を発動、このカードをゲームから除外し失楽園を手札に加え、そして失楽園の効果を発動。いやこれ戻せるな、相手の癖カード、まあもうトラップカード発動できないけど一応戻すか。てか一応戻していこう、一応戻そう、1枚に、2枚ドローして、はい、そして俺はトロイミアフェニックスと
謎の召喚神でリンク召喚現れろトロイメアユニコーン。トロイメアユニコーンのリンク召喚成功時効果発動、相手のフィールド上のカードを1枚を選択し、そのカードをデッキに戻すことができる。帰れー、よーしバトルだ。混沌ゲンマーアーミータイルでダイレクトアタック、虚無幻影羅生門。ディメンションウォールケアできるってマジこのデッキ。